ワッサンダグランドレディス42青からの話ドゥブイブイです。僕が今一人ということはそうなんです、ドッキリです。前回のね動画見てもらったらわかると思うんですけど、前回ねちょっと仲直りするためにプレゼントドッキリっていうのをしたんですよ。プレゼントということで、これただね、あれちょっとまだ若干不機嫌なんですよ。だから今回もプレゼントドッキリしたいんですよ。今回は僕のお金でプレゼントは買えません。というのも最近ガードマン月末になると家賃の支払いでね、10万円ぐらいね、だいたいねあのプレステ4の下に隠してるんですよ。僕が勝手に取って、それでねいろんな商品もガードマンが欲しそうなやつをね何個かバー買って、ガードマンがね出ている隙を見計らなって、ほんで商品をガードマンの部屋に置きます。ほんでそれでガードマンが帰ってきてバカ喜びすると思うんですよ。まあね、そんな様子をねこのガクガクに収めていければもう不幸中の幸い極まりないということでね、ぜひやって、もうこうなりゃ後戻りできへんぞ。この引き金引いたの俺やぞ。パズドラ100個もあった。いやあれえぐない、もう何でもありになってるもんね。え何でもあり、あれは。じゃあ俺トイレ行こう。俺もトイレ行こう、トイレ行こう。セナアイシールド21のセナ、それぐらい出てたな。めっちゃ早かった。俺もおらんかったもん。トイレ行こうってなんか聞こえてこう見たらもうおらんかったもん。おれへんもん、うん、見えへんかったもんね。アイシールド21のセナもんやうざ。おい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 、なになに、お前トイレ汚いやろか、洗ってんかちゃんと。日清学院、トイレに関しては日清学院しっかりや。怖っ、頼むぞマジで。おんねんこういうやつ、そういう身の回りトイレとか生活のとこだけめっちゃ綺麗にするやつ。とりあえず大体学校の机削って絵描いてるから。おんねん、気持ち悪い。あとめっちゃ息臭いっすよ。何やねんそれ。ねえか、ねっからか。いた、行きましたね。多分ここにあんねん。あるあるある、ありました。あるあるある。よし、僕、趣味泥棒なんで、はい、成功っす。成功っすね。ガードマンに着きました。着きましたね。今ね、ガードマンね、実家にね、ちょっと戻ってて、今家を開けてます。はい、ほんでね、さっき買ったさ、はい、商品10万円分あるやん。あるっすね。それが業者に運んでもらって、ようやく家に届きました。届きました。ってことでね、はい、商品紹介していきたいんですけど、まずこの家に僕がもう入っちゃってる時点でおかしいですからね。そこの家にまず気づいてくださいっていうのをね、伝えたいんです。僕のセンスで。いろんな商品バー買っていったんだよ。今からね一個一個商品紹介していきます。ようやく YouTuber っぽいことできる。では夢の世界やっていこう。病院5台呼んで。5台ですか。治らん。こちらがね僕が買った商品でございます。まずこちら任天堂スイッチフルセット、スイッチだけで5万円。5万円もしたんですか。5万ぐらいしました。大体この息ってこんなコントローラーと買ってもうた。でもソードっつったら俺らっつったら大乱闘スマッシュブラザーズね。これそうっすね、もう全員参戦っつって俺もこれでよく出てる。これ案外安かったね。お、テレビですね。そうなんです、テレビ。これパナソニックの24型のテレビ。はい、もうこちらもねバーンって買って、これが大体1万5000円ぐらい。1万5000円。うん、まあ案外安かった。でこのね一番の目玉商品っつったらこのソファー。ソファーですね。この見た目の高級感、はい、この見た目の高級感が溢れて、ほんでこのサイズ感、そしてこの座り心地、そしてねこの何よりねソファーベッドになる。これ倒したらソファーベッド、ベッドにもなる。このね多種多様の機能がついて、なんと19,800円。めちゃくちゃ安いじゃないですか。安いでしょ。はい、これマジでいいと思うんですよ。
こちらでね、全部でね、まだね、実は8万5千円なんですよ。8万5千円、はい、で、1個紹介してたいんですけど、それが、はい、これ、洗濯機ですね。洗濯機なんですよ。この洗濯機が1万5千円。1万5千円、だいたいね。はい、ということでね、もうね、ある程度商品を全部見せました。ただ、唯一まだメインディッシュのね、本人がまだ帰ってきておりません。ガードマンがね、明日実家から帰ってくるんで、僕らがさっきも家なんか入っといて、サプライズ感バーン出してね、そのリアクションをね、カメラにしっかりね、映し込ましていきたいです。ではね、ガードマンのね、帰宅をね、待っときましょう。はい、ということでね、そろそろガードマンが帰ってくるみたいなんで、ここでカメラ設置してガードマンのリアクション撮っていきましょうか。ガードマン、え、ガードマン来て。なんで部屋にいるんすか。いや、ちょっと来てほしい、見てほしい。なんで部屋なんすか。見て、なんすか。これサプライズプレゼントということです。これっすか、うん、これ全部、これっすか、うん、これ全部、これっすか、うん、え、ガチっすか。うん、え、カメラもらったとこっすよ。そうやね、それでもなおさらこれ全部あげます。どうしたんすか。いや、ほんま仲直りしたくて、ちょっと、え、遊戯。それぐらい人格変わってるやん。デュエルした時の遊戯と普通の時の遊戯ぐらい変わってるで。もう一人の自分出てきてんねん。ガチ、うん、これ全部ガードマンの。これガチだ。うん、スイッチマジっすか。いや、もうスイッチ前からやりたい言うてて、できるテレビと、なんか平和なチャンネルになってきた。これなんすか。これが、はい、もう目玉商品の、はい、ソファーベッド。俺ベッドフォア欲しいツアーじゃないですか。もう体癒してほしいね、このベッドソファーで。ソファーベッドはマジで嬉しい。もうほんまにこのソファーベッドもえ、ベッドソファーどうやってやるんですか。どうしたんですか、マジ。いや、もうマジでなんかガードマン喜んで欲しくて。トランプ。ノーベル平和賞受賞できんねん、自分。トランプの次にこいつや。え、マジっすかこれ、うん、これほんで全部と向こうに洗濯機も一台置いてるから。洗濯機、洗濯機、え、ハッピーセット。ハッピーセットのぐらいの勢いで言ってたね。メイン洗濯機じゃん。いや、メインそんな高なかったね、洗濯機は。え、洗濯機買ってんの。どうしたんすかマジ。いや、もうマジでなんかガードマン喜んで欲しくて。マジっすか。これつくっすよね。これもちろん、あの線とかも全部用意してるんで。スイッチも、スイッチも、そのリモコンもガチ入ってます。ガチで入ってる。はい、もう普通に入ってる。え、ガチの重さやん。そうなんすよ。ガチやもん。これガチなんすよ。え、ガチだ。ガチっす。いや、めっちゃ嬉しいわ、これもうマックスや。今のドッキリでトータル全部で何円かやって10万ぐらいします。以上っしょ。えぐいっすやん。え、これで、ほんで、スイッチが5万円。5万円ぐらいで、トータルで、うん、で、これで、だいたい5万9千円。おおおお、だいたいこの2つをパクったことなんで。俺がこのお買い物上手でうまく買いました。あたしんち。それぐらいお買い物上手で買われへん、これ。うまいことやりくりしました。これ、うまいことやりくりしてもあたしんちのお母さんやると買われへん、これ。全部、10万じゃ。え、ガチ超えてるやろ。いや、もうそれ値段は聞かないで、まあ、10万ぐらいです。10万弱しました。で、カメラで10万、はい、合わせて20万ぐらいはもう。マジっすか。貢いでます。洗濯機も、洗濯機もあるんですよ。ミニティっすか。はい、マジっすか。マジです。え、どうしたんすか急に。いや、なんか仲直りしたいって言ってるやん、ずっと。俺マリオカートぐらい路線変更してますよ今ずっと。これっすか。どうっすか。もう取れへんもん、リアクションがすごすぎて。結構マジの、え、でかすぎないっすか。え、これえぐないっすか。いや、もう使ってほしい、これ。え、これ幅とかビスケットオリバーの彼女ぐらいあるけど。ムキムキやん。えぐない、これマジで。マジか。マジです。どうっすか、ほんまに。もういや、もうレベル違うでしょ。もうマジで喜んでもらってよかった。俺マジでこれいいんすか。レベルちゃうでしょ。もう言葉出んもん、今まで潰されすぎて。こんな嬉しい時ないっすよ、マジで。限界来てますもん。もうほんまになんか
誕生日に、犬飼ってもらった時が10やったら、これ7万。すごいもん、これ。でも、そんなに嬉しがられてもな、自分の金で買ったのにな。あ。エグいって！いや、エグいって！マジか。え、マジでやばな。ほんまにイカレチンポな。特にお前は。お前マジでほんまに行っちゃうで。ほんまにいい？え、ガチな。ガチ。え、なんで人の金からやる？家賃どうすんねん。マジで。え、一回落ち着こう、一回落ち着こう。え、ほんまな。ほんまかどうか言うよ。いや、リアルな話なんやけど、いや、お前らじゃあ、いや、じゃあ何言ってんの？いや、じゃあリアルに、お前さ、自分で、お前、喋ろよ！何喋ってんの、こいつ。野党野党国会議事堂よりガンガンな喋りやって、マジで。何が言いたい？え、どうすんこれマジで。おも、痛っ。鼻折れた、マジで。奥の骨。